きげんよう皆の衆。今回は多少トラブルはあったものの、GAT シリーズ残りの1体、デュエルができたので動画にするぞ。まずは下地に白サフを吹くんじゃが、実際は小さい部品以外全部吹いたぞ。何分暗色成形の部品に暖色を吹くためどうしても白ベースにしたかったんじゃ。今回は青とグレーの上にオレンジを塗装したいのでまんべんなく白サフを吹いて、マスキングをしっかりして明るい色から塗っていくぞ。塗り分けに関してはこのようにマスキングをして塗りたい色を順番にまとめて作業するので、1日にできる塗装の回数は制限があるぞ。オレンジを塗る日と青を塗る日を分けてマスキングと塗装を繰り返して、基本は全体の塗る順番を考えて同じ日に同じ色を塗っていくようにするんじゃ。ところどころ塗りムラで白い部分があるが、これらはタッチアップペイントをして後で色調合わせも兼ねてトップコートを吹くので、気にせず自分のできるところをやっていくのじゃ。事情は変わるが、当然消費するとなくなっていくのが資材。今回はガンプラで最もよく使うであろうニュートラルグレーが少なくなってきたので、自分で調色してみたぞ。なんせ今近くにカラーを扱っている店舗は1軒だけなので。ほんと困ったものじゃ。ちなみにその後白と黒を買ったら翌日にはなくなっておったぞ。ネットで買うと定価の2倍するものもあるで購入には気をつけるんじゃ。さて、いろいろあったが中身のデュエルができたので各部説明するぞ。胸と額のオレンジのパーツは下地を入れると熱くなりすぎるので指定色だけ塗布。関節やフレームの色は GAT シリーズそれぞれ色が異なるためにこのモデルだけのために、新色を作成。説明書では塗り込む色が他にもあったが、アサルトシュラウドの装着のため今回はオミットしたぞ。足のすねは段落ち処理がされてるため今回は接着はせんかった。後ろ姿は後で紹介するのでその時に詳しく説明するぞ。肩に関しては後ハメ加工が2箇所あるんじゃが、肩のショルダーアーマーだけ後ハメにして腕の部品は組んでおけばよかったと反省。塗り分けの際マスキングが必須じゃがそんなに難しくはないぞ。毎回目の色で悩まされるんじゃが、蛍光グリーンを塗っては見たもののかなり弱かったので、デートなグリーンを塗って蛍光を重ねたんじゃが主張が弱いの。撮影器具が揃えば問題も解決するんじゃが、まあその王なんじゃ、袖は振りたくないでな。イーゲルシテルンも塗装してはおるんじゃが、塗料の伸びが悪くはみ出して消したのじゃが、トップコートが半ツヤのため完全には綺麗に修正は無理じゃった。この作例はあくまでチープを基本としておるが、当然高級モデルになるとそんな言い訳はできぬぞ。ではお着替えする前の全体図を紹介じゃ。前面は先ほどの説明通り特にないの。側面じゃが頭部の合わせ目もできるだけ処理して、同色に差が出ないように調色したつもりじゃ。なんせこのモデル、指定色が8色もあるで作るのが大変じゃったんじゃ。まあここまではなんとか手持ちの色だけでできたんじゃが。黄色は最初オレンジとオレンジイエローを間違えて調色。アニメの仕様では主張が強かったので説明書の色よりこちらを選択。脚部の部品は今回合わせ目消しはやっておらぬが、特に違和感なく素組みに対して違和感なく線が出てるので、どうしても気になるというならこちらは段落ち処理で調整するぞ。さて、肝心のアサルトシュラウドの説明をするぞ。とにかく塗り分けの難易度はブリッツより上じゃった。立体的にマスキングを貼る部分がとにかく多くて処置が難しかったんじゃ。この部分も専用の色を作って説明書と比較、検討を繰り返して塗装。写真では青みがやや強く出ているように見えるが自然光の下ではやや灰色が強い印象じゃ。ミドルブルーなんて持ってないからスカイブルーに自作のニュートラルグレーで調色。明るい色と暗い色が混在するので下地からトップコートまで手間がかかったぞ。腕の細かい部品もオレンジ、ミッドナイトブルー調色、オリジナルで3色も必須。
肩アーマーの一部はかなり細かい塗り分けもしたぞ。あと今回肩のレールガン芝のスコープと、ビームライフルのスコープにクリアパーツを使用したんぜ。肩の分は社外品の部品を削ってなんとかはめて、ライフルのサイトはもったいなかったのでランナーを削って磨いてみたぞ。このレベルの模型に高級素材はできるだけ使いたくないので、安くできるところは徹底的に安く作り込むぞ。さて今回もデカールは未使用なんじゃが、左肩の塗装は最後だったのと、シングルアクションのエアブラシのため拭くのが難しめじゃったんじゃ。トップコートを拭き終わった部品にマスキングをしてデイトナグリーンを塗って、さらに上からマスキングして黒を塗ったんじゃ。シールを見るとわかるんじゃが、緑の外周に黒を塗らんといかんのじゃが、説明書では墨入れだったので省略したぞ。ほんの一部なので塗ろうか迷ったのじゃが、このサイズで情報量を増やすのはどうかと思い省略したぞ。ではアサルトシュラウドをつけていくぞ。説明書では肩から装着していくことになっているが、胸のパーツをはめる際腕を肩から一度外さないといけないため、装着前にあらかじめ外しておいた方が簡単じゃったぞ。ってわけでアサルトシュラウド装着じゃ。色の境界線で気になる部分は墨入れでごまかせるが、このサイズではあえてしないぞ。気にしてた装着後のすねの部分じゃが、合わせ目は一部を除いて気にするほどの問題はないと判断したぞ。パッケージと比較して塗り分けのミスに編集中に気づいたが、わらわの胸の中にそっとしまっておくことにした。横から見る限りは特に違和感を感じぬが HG クラスでは本当の旧キットと比較しない限り、作業量はとっても多い方じゃったと思うぞ。特にこの部分とか塗り分けがとっても難しかったんじゃ。ピンボケしておるが背面の仕上がりは説明書を準拠したつもりじゃ。塗り分けの箇所がとにかく多くて制作は難航したが、当然押し入れの中にはこれより難しいキットが多数眠っておるので、ストライク、イージス、バスター、ブリッツ、デュエルの5体ができたのでしばらくは1年戦争のキットを作っていくかの。いやほんとこの先はシャレにならんくらい工程が多いので、機材と資材が揃っても新規に買い足したキット、もしくは MG を作らせてもらうぞ。ご視聴いただきありがとうございました。また見るのじゃぞ。にゃーはっはっは。素晴らしい。ではまたの。